西友は現在、九州で69店舗を展開していて、県内では長崎駅店と道の王店の2店舗を営業しています。これらの店舗について西友は、西日本各地で商業施設ゆめタウンなどを展開する泉に売却すると発表しました。泉によりますと、長崎市内の西友2店舗については、事業が継承される8月以降も営業を継続し、従業員の雇用も維持するということです。また、西友が実施しているネットスーパーなど各種サービスについては、今後お客様のニーズを把握していきながら対応を検討していきたいとしています。今の方がいいんですけどね、もう慣れてるから買いやすいしね。普段西友さん利用されてて、はい、こういうとこいいなとか思ってるところとかなんかあったりします？めっちゃ安い。安い。24時間空いてる。24時間空いとってくれればいいですけどね。配達とかがなくなったりとかするとちょっと困るなっていうのがあったりとか。泉は県内で夢タウン夢サイトを運営しています。8月以降新たに加わる2店舗の店名など詳細については未定だということです。